どうもこんにちは、三浦です。今回はですね、ちょっと見つけづらいポケモン、別にレアなポケモンじゃないんだけど、なかなか気づかない、見つけるの気づかないポケモンということでやっていきましょう。あそこにあいつ、とりあえず捕まえに行くか。ここはまあ後で場所とか詳しく説明するんですけど、クレベース氷塊っていうポケモンのクレベースがたくさんいる場所。マップで言うと、まあいいか、後でいいか。こいつちょっと捕まえづらい。ちょっとやりづらいね、あいつやっぱり。逃げちゃったか？地図で言うと、まあクレベース氷塊のちょっと下、拡大するとここなんですけど、ここにですね、ちょっと窪地みたいなあるんですよ。でここの中入っていくと、ちょっと洞窟みたいのが続いてるんですけど、この中にさっきのやつがいた。さあもう一回行くか。 OK。 さあ先にもちょっとレアっていうか、なかなか他のポケモンに比べるとそんなにいないやつ。こいつゾロワークだと思うんだけど。来た。ちょっと逃げられちゃったけど、もう一発。餌をあげて、よっしゃ、ゾロは捕まえた。ちょっと攻略サイトの話になりますけど、一応ゾロワーク出現する可能性はあるんですけど、低確率でこいつゾロワーにちょっと互換して出てくるらしい。だけどなかなかゾロワークの状態出てこないから、このゾロワーをレベル上げて、レベル30でゾロワークになるらしいので、レベル進化させた方が早いっていう、こだわりがなければみたいな話でしたね。ちょっとこの洞窟の中をちょっと徘徊してみたんだけど、やっぱりあれだ、もう出入り口がここしかないので、この穴に気がつかなかったら、さっきたちのポケモンたちはなかなか気がつかないんじゃないかなと思います。最後このゾロワをちょっと進化させておしまいにしよう。レベル30で進化するらしいから。来た。じゃあ進化させるか。じゃあ今回ここでおしまいにしたいなと思います。ムーマはあの洞窟の中だったら結構他の場所でもいるんだけど、ゾロは多分あそこしかいないと思うので、なかなか見つけるの大変なんじゃないかなと思います。はい、ということでここでおしまいにしたいなと思います。